おはようございます。勝則です。2024年10月26日業務スーパーの糸こんにゃくを使ったラーメンを作っていきます。僕が30キロのダイエットに成功し体重を維持し続けているためのメニューの一つです。美味しくて痩せられる体重を維持できるレシピですので、どうか最後まで見ていってください。お願いします。材料ですけれども、まあ糸こんにゃくを麺代わりにするので、糸こんにゃくが麺ですね。これがまあなければ話にならないと。で、手羽元、これまあ 100g39 円激安品で 266g、 量はまあ2つでも倍のやつでも構わないですけど、1パック使いますので4本で、僕のが大好きで甘み旨味の決め手になる玉ねぎ中ぐらいを1個かな。で、鶏と玉ねぎと塩だけではやっぱちょっと味に頼りなさがあるので、和風だしの素、チキンと玉ねぎと和風だしの素でトリプルスープになるのかな一応。で、旨味を引き立てるために塩と黒胡椒は必要です。麺代わりの糸こんにゃくは当日仕込みで構わないんです。当日作ればいいんですけど、手羽は前日に仕込みます。手羽元は前日に仕込みます。塩コショウをして軽くまぶして、味が染み込むのをちょっとだけ待ちます。で、待ってる時間の間に玉ねぎを切ってしまいます。言い忘れてしまいましたけど、あの塩と黒胡椒だけじゃなくて和風だしの素も小さじ1杯分かけておいてください。できればまあ鶏の手羽元に和風だしの素も染み込ませた方が美味しいですので。それと僕は和風だしの素と鶏の手羽元とで玉ねぎで、野菜があれば他に野菜使ってくれはってもいいんですけど、僕はまあ玉ねぎが好きやし、玉ねぎがええ味が出ると思ってるので玉ねぎにしますけど、他の野菜もプラスしてくれはっても構わへんし、和風だしの素じゃなくて椎茸とかね、特に干し椎茸なんかを使ってくれはっても構わないです。で、僕は和風だしの素にしましたけど、コンソメでも構わないし、ビーフブイヨンでも構わないし、鶏ガラスープの素でも構いません。鶏の味を強烈にしてくれはっても構わないんです。まあ、それは好き好きでしてくださればいいです。糸こんにゃくを麺代わりにして、鶏の手羽元から旨味を出すっていうのが、今回の料理の肝の部分というか主眼なんで、他は好みでアレンジしてください。玉ねぎを切ってる時間の間だけ塩と黒胡椒と和風だしの素を染み込ませた手羽元に玉ねぎを加えます。で、玉ねぎだけじゃなく、この後水を加えて煮ていきます。前日に味を染み込ませてしまおうと。鶏に味入れるのに一旦煮た後で冷まさないと入らないのでね。概要欄には塩分適量ってしてあるんですけど、それはまあ、 薄味が好きか濃い味が好きかによって変わってくるので、しているだけで、きちっとこんなの決められないと思ってますので、で、足らなければちょっと味見して、足らなければ増やしてくれはればいいので、
比較的少量からやってくれる方がいいでしょうね。で、これはそれにあくまでも前日仕込みで、鶏の手羽元に味を染み込ませたいからしてるだけで、無理に強い味をつける必要はないですからね。はい、沸騰しました。沸騰さえさせてしまえば、あとは蓋をして余熱で熱が通りますのでね。手羽元と玉ねぎを一晩寝かして味を染み込ませた後、翌日の昼食べるときに糸こんにゃくですね、麺代わりの糸こんにゃくをぬるま湯で丁寧に洗って臭み取り、こんにゃくや糸こんにゃく独特の臭み取りをするんですけど、それでも気になると、一昼夜寝かしても気になるという方は、僕もね、塩ラーメンにするときは気になります。味噌や醤油なら十分あの味が臭みが打ち消されるんですけど、塩ラーメンの場合はやっぱり気になってしまうので、煮こぼしした方がいいと思いますね。水の状態から糸こんにゃくを入れて沸騰させて匂いを消すというやつを今やってます。こんにゃくの煮こぼしですけど、一度で気にならないところまで匂いが消えるならいいんですけど、中には消えない方もいると思うんですよ。その方は2度3度こう匂いに敏感な方は、きれいに匂いが取れるまで煮こぼしてください。塩ラーメンの時は特にそうです。糸こんにゃくを気にならないところまで煮こぼすこと、匂いが気にならないところまで煮こぼすことができはったら、前日から仕込んでおいた玉ねぎと鶏手羽の塩味だしに混ぜてもう一度煮てください。で、味が染み込むまでっていうのは少々無理なのでね、糸こんにゃく味染み込ますのは無理なので、馴染む程度でいいです。馴染んだら完成です。よくラーメンに使っている大鉢ではちょっと小さすぎる気がしたので、さらに大きな大鉢を用意して、玉ねぎと手羽元と糸こんにゃくと、ちょっとやっぱりカッコつけるために手羽元は全部底から出しておきましょう。煮る時にちょっと焦げ目がついたけど、その焦げ目がまた色合いにいいかな。ただちょっとこれだけでは色合い、緑が足らないので、味的には玉ねぎだけでもいいんですけど、色合いのために青ネギも入れておきましょう。これで見栄えしますよね。赤はさすがにいいか。これで完成です。料理動画はここまでになります。ここからは食事動画になります。興味のない方はお気に入り登録をされてから離脱されてください。お願いします。本日一品目、糸こんにゃくの手羽元塩ラーメン、いただきます。あ、これ昨日食べる言ってながら急激に体重が増えたので、ショックで食べられへんかったケーキ類になります。今日はね、ちょっと量を減らしてるんで、うん、おいしい。あ、俺の大好きな薄味になってる。あ、うまい。これぐらいがいい。
個人的には僕個人は小麦麺よりもこんにゃくの方が好きです。だからこそ30キロものダイエットに成功したとも言えるんですけど、これがまあ中華麺好き、小麦麺が好きな人には辛いかもしれないですね、代用品っていうのは。でもこんにゃく麺とか大豆麺で、くず切りとか春雨なんかの比較的カロリーの少ない麺でも満足できる人にはすごくいい。ダイエットの代用ラーメンになると思います。この後ゆっくり僕食べさせてもらいますので、最後の一口まで動画止めさせてもらいます。ああ、美味しい。すごく美味しい。我ながらいい出来ですね。ただまあ、いい出汁が、手羽元は骨付きなんで、いい出汁が出るんですけど、食べるのがね、ちょっとやっぱり、あ、また電気つけるの忘れた。食べるのがちょっとやっぱ、手で食べないと食べにくいですよね。うん、落としてしまった。軟骨まで全部。残さず食べます、うん、お汁はこの後2品目のポテトサラダと一緒に飲みますので、一応ここで本日1品目糸こんにゃくのラーメン完食しました。ごちそうさまでした。お気に入り登録よろしくお願いします。